はい、小豆島町議会議員三木隆の週一動画パート58ということで58週目いきたいと思います。今日のテーマですね、移住者数と定住率ということでね、お話していきたいと思います。まあこれね、先般なんですけれども、小豆島町のね、総合戦略会議かな、に参加して、まあ傍聴としてね、参加させていただいたんですけど、その中で、まあちょっとね、興味深いデータというか、面白いデータがあったので、ご紹介していきたいなというふうに思います。ですね、この、平成25年からまあデータを取り始めたようなんですけど、25年から30年ですね、末まで、ここまでで、移住者数とその定住率っていうのがね、表になってましたので、まあ、それをねちょっとアウトプットしたいなというふうに思います。まあ、現状これで言うと30年の末のデータなんで、まあ、今はまだちょっとね、変わってるというところですね。で、私ねもう数字基本的に好きというかね、数字しか信用しないというふうに決めてるんですよね。というのが人間の言葉とかね、感覚で言葉にすることって意外にこう抽象度を増してることって多いでしょ。たくさん、めっちゃ多いんやとか、めっちゃ少ないでっていう言葉ってあると思うんですけど、でも実際人数聞いたらね、たくさんって言っても例えば50人とかだったりするんですよ。でその50が多いか少ないかってもっとそのパイによるじゃないですか。100分の50なのか2000分の50なのかで全然多い少ないの感覚違うので、めっちゃ多いとかね、めっちゃ少ないとか、なんか抽象的なワードでなんかねこう印象付けですよね。たくさん、本当にたくさんとかめっちゃ少ないよとかいう印象付けされる場合があるので、そういうのは良くないと思って、もう基本ね数字しか信用しないというふうに、決めております。ではですね、ちょっと下からですね30年からこう順番にね、どんな数字なのかっていうのをちょっと、説明していきたいと思います。まあ、平成30年度ですね、移住者数で145人ということで、まあ、定住率についてはここはね今 100% として見ていきます。平成29年ね、192人移住していただきました。で、まあ、30年度末ですね、1年経ったら、78.6% っていうことで、まあ、大体1年でね、20% ぐらい、まあ、5人に1人ぐらいは、まだ別のね、とこ行ってしまうっていうね、そんな感じのデータですね。それから平成28年、ね、139人移住してきていただいて、定住率現状ね 64.0% ということで、ね、まあ、2年経ったら 35% ぐらい、まあか、まあ、すごい単一的なデータではあるんですけど、そんな数字がまあ今は出ているっていう感じですね。平成27年148人来ていただいて、まあ、現状の定住率でいうと 55.4% って、まあ、半分ぐらいというイメージですね。平成26年131人移住してきていただいて 60.3%、まあ、ちょっとねこことここの差は 5% ほどある感じなんですけど、まあ、平成25年データ取り始めた時で言うと、まあ、117人移住してきていただいて、現状の定住率はまあ 50% と半分ですね。大体まあ3年から5年で半分ぐらいに減るというような、見方で、まあ、このね数字上で見るとそういうことなのかなというふうに思います。でですね、この赤ね、ちょっと赤でやってる書いてるところなんですけど、まあ、29年度と26年度ね、131人と192人なんですけど、これね多分この移住施策やり始めてここでポンってね数字がちょっと上がった、伸びたっていう感じですね。でここからねずっとこう大体150付近を維持しながら、こう29年192人とポンとね増えてるっていう、まあ何か大きな施策を打ったっていうところもあるんですけど、前年からねちょっとグッと伸びてるっていうところに関して言うと、実はねこの前年度に瀬戸内国際芸術祭がもう開催されてると、平成25年そして平成28年にね、芸術祭が開催されて、やっぱねそこですごいねいい印象も持っていただいたりですね、まあアートをねもっと触れたいというところで、ちょっと移住者が増える傾向にあるのかなというふうにね、思いました。でその中でですね、まあここちょっとねまだ最終的なデータどうなるか分かりませんけど、平成26年度の移住者でいうと定住率がちょっとね他と比べて高いということは、瀬戸内国際芸術祭を何かねこう関連で来られた、ね、移住者の方でいうとちょっと定住率が上がったりするのかなっていうね、まあそういう予測もちょっと立つのかなというふうに思いました。まあ大体ですね、ざっくりで言うと平均すると 年でね150人ぐらい移住してきていただいて、まあ5年ぐらいでその半分ぐらいになるっていうね印象でいいのかなというふうに思いました。多分ねこっちって皆さんねある程度知ってると思う
思うんですよ。大体150人ぐらい移住してきてるような年間みたいな、イメージはあると思うんですけど、その定住率ってね、意外にこうアウトプットされてない数字だったなというふうに思いまして、今日は、アウトプットしてさせていただきました。では本日は以上です。どうもありがとうございました。